もう残り時間もね、あれなんですよ、中間までありましたので、通信会の場合はね、屋台の方でお買い上げいただくと、抽選券を差し上げます。この抽選券に番号が振ってありますので、その番号を、抽選会で私が読み上げます。そうすると今こちらにありますね、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、20を超える商品がございます。先ほどの倍以上をご用意しておりますので、中には素晴らしい商品、ちょっと高価なものもあります。あとはですね、ノンペイにはたまらないものも結構ご用意しておりますので、楽しみにしてください。すいません、焼酎は。あと、そうですか、焚き火だとですね、Facebook の方でオフィシャルというか、ページを作っております。そちらの方にですね、今日は何時になるよと、何と言ってるか、毎月第2日曜に開催を絶対しております。そちらの方でですね、詳しい内容、今度こんな感じで出るよとか、やったらこんな感じだっていうね、ご紹介してます。もしよかったらですね、Facebook やってる方、焚き火ライブと入れていただければ検索ヒットすると思います。ぜひそちらの方もね、サイトの方も見ていただいて、いいねボタンを押していただければ最高に嬉しいので、よろしかったら Facebook に活用してください。あと、今、焚き火ライブ見てるよみたいなのをね、自分の SNS がありましたら、そちらの方でつぶやいていただいて、結構、なんていうんですか、一人でしかやってませんので、よろしかったら、これで焚き火ライブを広めていただけたらと思います。よろしくお願いします。次です。はい、じゃあ、時間をね、取りますので、最後から2番目になりますが、じゃあ、バンドの方をご紹介したいと思います。この形は初めてだよね。バンドも初めてだもんね。だよね。よし、じゃあ、なんか緊張するものがあるけど、ご紹介しましょう。ビートルジュースです。どうぞ。皆さん、ビートルズでございます。はい。ですね、もう、この間春一番が吹いたと思う。春の、なっていいのかなと思ったんですけども、まだまだ寒い時期が続きます。僕も花粉症なもんですからですね、今日もしかしたらちょっとクションと出るかもしれないけど、パーカッションの一環として振っていただければありがたいと思いますので、よろしくお願いします。
アップテンポな曲でいきたいと思います。
イギリスのですよ。家まで行く。はい、来た。こういったメンバーでやっておりますので、皆さんこれからもよろしくお願いします。Just 17,
まあ、楽しい時間はあっという間にっていうのがさっきのお問い合わせをパクったみたいですけど、まあ、残り2曲になってしまいまして、はい、やっぱりですね、楽しいですね、やっぱ音楽っていいもんですね。皆さんももちろん歌うのが好きだと思うんですけど、やっぱこういう場に出て歌うっていうのも気持ちいいもんですね。手汗びっしょりですよね、僕はね。それも経験という。あんまりびっくりしました。申し訳ございません。はい、では2曲続けてお聴きください。まあ、最後の歌聞いて決めてくれ。ということで、とりあえず、いろいろ事情があるんです、僕の事情はね。で、最後、曲ということで。では、行きましょう。はい。
りがとうございました。